悲しみの向こう、片柳宏。6月20日、天国の入り口。じっと花を眺めているとき、私たちの心は時間を忘れ、色彩や形状が作り出す美の世界に吸い込まれてゆきます。一つ一つの花は地上に開いた天国への入り口。気づいた人は誰でもそこから入って天国を味わうことができるのです。